皆さんこんにちは、アグリナ時間 TV をご覧の皆さん、どうも山下です。今回ですね、今回は10回目の放映ということで、ようやくなんですか、ある程度こうこの YouTube にも慣れてきているというような部分ではあるんですけども、今日は実は、和歌山県の、美浜町っていうところに来ております。ドーン、ね、海が綺麗ですね。で、春もいよいよこう暖かくなってね、これからまあ遠濃シーズンに突入していくということではありますが、ちょっとまあ余談を一つ、この美浜町というエリア、特にあの今現在ここで農業の仕事があるかどうかって言ったらまあ、 あんまないんですけど、ただね、ここ実はあのうちがアグリな時間として、一軒ですね、シェアハウスのようなものを作っていこうかなというふうにするような物件がここにありまして、で今年1年かけてね、そこをしっかりとこう直していきながら素敵な、空間にできたらなーなんていうふうに思ってます。はい、なのでそこはお楽しみにというところで、まあどういう目的かっていうと、まあそこを一つのなんていうんですか、視点にして、で、アグリナ時間の、まあ、ワーカーの人たちがいつでも、まあ、住めるような、あるいは訪れることができるような、場所にしていこうかなというふうに思ってます。で、そこでいろんな情報をまたゲットして、あるいはうちらと一緒に生活をしていく中で、なんか次どこのエリアに遊びじゃない働きに行こうとかね、そういったことがこうどんどんつながっていけば面白いなみたいな、まあ遠農合宿のようなものがいつかこの美浜町でできたらいいななんて思ってますので、まあ近い将来ですね、そんなことが起こるかなと思います。はい、今日の本題はですね、アグリな時間のホームページができました、イエーイということで、無事にリリースされました。今現在どういう状況かっていうと、まあアグリな時間で検索してもらうと、随分こうずーっと下の方に行けば出てくるかなって思ってるんですが、まあこの、YouTube のチャンネルの後ろにも、まあ、リンク貼っておきますし、あとは Facebook のね、アグリな時間の、ページからもちゃんとアクセスできるようになってるんで、ぜひ見てほしいなというふうに思います。すごく結構ね、時間かけて、仕組みとしては面白いものができたなというふうに思っているので、ぜひともっていうか必ずご覧になってください。特に農業でちょっと働きたいなみたいな、田舎暮らししてみたいなとかっていうふうに思ってるあなたは、まずご覧になってください。そのページをご覧になっていただくと、今現在どういう状況かっていうとですね、和塚町、南部町、それから阿武町のエリア情報までが完璧に載ってます。はい、でその後、その各エリアごとに求人っていうものがどんどん出てくるんですね。で今現在はまだ1件しか上がってませんが、これから4月の頭にかけてボーって南部エリアとか和塚町のエリアとかでいろんな農家さんの情報がボンボン上がってきて、その都度例えばそこに行きたいとかっていう感じでエントリーしてもらったりとか、そもそもどこの農家さん行ったらいいか分かんないからとりあえず相談してみようとか、そういったものが全部ホームページを通じて相談できるようになってきました。すごいですよこれで、今皆さんに何をしてほしいかっていうとですね、アグリワーカーの登録をしてほしいんですね。特に今年の春から、ワーカーになってちょっといろんな地域行ってみたいなとか、ちょっとわずかに興味あるなとか、あるいは南部に興味あるな、阿武町に興味ある、お茶の仕事してみたいなとか、梅拾いってどんなんやろとか、スイカどうやって育てるんやろ、まあ、そんなことを皆さん思ってる方は結構いらっしゃるというかまあいると思うんですね。でこのホームページを使ってどういう風な形で各エリアとか農家さんのところにマッチングさせていくかっていうと、もうズバリ超アナログの、直接の対話のやり取りを通じてにはなるんですが、まずもって皆さんがアグリワーカーに登録していただくと、いうことです。まあこれは、まあ、もちろんのことながら無料で登録できますんで、登録してもらうと、皆さんの情報がですね、入ってくるということになっております。でその情報をもとに、まあ、農家さんにそれを見せて、こういう方がいらっしゃって、ここに行きたいと思ってるんですけどどうですかねとかっていう風な話ができるようになっていきますので、そこですね、皆さんぜひ、ワーカーの登録をしてください。現在、今のところ11名ですねの方々にワーカーの登録をしていただいてます。この11名の方が皆さん、各エリアのねどこどこに、まあ、働きに行くとかってなってくると、今年のこの春の時期はだいたい20名ぐらいの募集になりそうなんですね。なのでもう半分以上はちょっと埋まってきてるというふうな状況にはなります。で私たちとしてはたくさんの人たちにまずはワーカーの登録をしてもらって、その方々の、まあ、願いというか希望に応えられるように農家さんとのマッチングをしていけたらなというふうに思ってますので、ぜひともよろしくお願いいたします。
今ちょっと風でバーンって落ちちゃいましたけど、まあそんなところで今日は終わりにしようかななんて思ってます。ではまた皆さんよろしく。あとそれからもう一つ、明日ですね、3月の25日は京都の方でアグリな時間の説明会、まあ、遠農についていろいろ喋ろうかななんていうふうに思ってるんで、そちらも、イベントページチェックしてくださいね。ちょっと名前が今すぐパンと出てこないんですけど、京都移住計画さんと一緒に企画してます。町屋、オープンカレッジっていう名前で検索してもらったらおそらく出るかと思います。よろしくお願いします。ではまた。